ですね、ひらがなで書きますと22文字、漢字を入れて書いても14文字と一番長い駅名となっております。一昔前までは日本で一番長い駅名となっておりましたけどもね、残念ながら今路面電車風いろんなことを入れますと大体3番目ぐらいまで、落ちたと言われます。ただこういう本来の鉄道基準、この中ではまだ一番ではないかとも言われてますね。皆さんはご存知かどうか分かりませんけどもね、細川森弘さん、総理大臣にもなれました細川さんが熊本県知事時代に日本一にちなんでということで付けられた駅名となります。水溝でもすごい人がかりとなっております。ここでこんなに多くの人を見るのは初めてですね。ここには日向文庫というのがですね、金曜土曜日あたり、はい、右側のドアが開きます。ご乗車のお客様、後ろのドア。